さんもすぐお母さんの結婚式ですね。はい、イさん、プレゼントは何を準備した方がいいと思いますか？プレゼントは何にするかまだ決めていません。プレゼントを選ぶのは難しいことは難しいですが、これは結婚式なのだからプレゼントをあげなければなりません。そうですね。プッさん、私はお金をあげるのはどうですか？お金をあげるよりプレゼントの方がいいと思います。そうですか。プッさん、明日時間があれば一緒にスパへ行ってプレゼントを選びませんか？いいですよ。いつとどこがいいですか？ウィンコムスパで午前8時午後はどうですか？ウィンコムスパで8時ね。はい。いいですよ。はい、プッさん。じゃあまた明日。はい、